やっぱりね結構うちにありますので、やっぱお気に入り。その三角を開けたの自分で。うん。二つ作った。そうなんだ。1個で2つな。でね、これね、この板が歪んでてさ、下に歪んじゃうよね。うん、ただ火つけて温めると普通に戻るんだよ。あ、そうなんだ。うん。これちゃんとね、火つけるとちゃんとピヨンって戻る。燃えるねよ。あー、どっちだろう。でももうちょっと火が立っちゃダメだよね、ああやってね。大丈夫大丈でこのまま、2本ずついく？あったかいんだね。夫。なかなかいい具合に炭いってるよね。うん。いい感じ。よく焼けるよね。うん。うん、うん、うん。うまいね。うん。うん。うまい。
一つのあれですね、ウッドストーブから、ウッドストーブなのか焚き火台なのかから、2つの、アイテム、ギア作りましたね。このカットしたやつは、ほぼ使ってない。焚き火台とかウッドストーブも、やっぱりね、結構うちにありますので、やっぱお気に入りっていうのがありますからね。で、これはどうしようと考えた時に、こういうの作ったら面白いんじゃないかなと思って作ってみました。